島に。いよいよ港に着くぞ。さあ、夫の最後の後悔を目に焼き付けとけ。もう二度と海に出ることはない。やりやがったな。俺たちに完全に包囲されてること忘れんなよ。海に沈められてえのか。目に焼き付けろ、ベッツ。これがパパの生き様でちゅよ。